皆様こんばんは。こんばん。今日はですね、はい、特にこれから冬の時期になります。そうですね、スタッドレスタイヤに交換される方も多いかと思いますので、はい、ちょっとタイヤの話をしてみようかなと思います。はい、でちょっとここにですね、はい、当社では取り扱いが多いブリヂストンさんから、ね、置いていただいているちょっと、まあ、ポップっていうんでしょうか、まあ、こういうものがあるんですが、まあ、ここに書かれているのはタイヤの溝のお話になります。まあ、タイヤの溝のことはいわばこれの話ですね。ここですね、タイヤの溝、はい、まあ、これあの一般的な、ブリヂストンさんのエコピアというタイヤなんですが、はい、まあ、この溝があることによって、まあ、もちろん道路に対しても食いつきますし、水はけですね、そういったものの役割があるこういう溝なんですけれども、一般的に言われる、まあ、タイヤの寿命というところで、あのこの残量、溝の残量はあの車検の際に実は、検査が入ります、はい、まあ、何ミリ以上ないといけないという規定があるわけなんですけれども、まあ、もちろんこの溝もすごく大事です。でなおかつやっぱり大事なのがゆえにですね、一般的に皆さん、タイヤを交換するサイクルとしては溝と、はい、そうですね、はい、もう溝がどうだという話にばかりどうしても目が行きがちなんですね。で、まあ、このポップにもありますように、まあ、この下に水がこう上がってくるとタイヤがこっち浮いちゃうわけなんですよね。同じタイヤでもこうやって水かさが増えてくるとタイヤが浮いていく、こういった現象が、まあ、ハイドロプレーニング現象と言いますけれども、まあ、自動車学校とかでもよく話があるんですが、まあ、こういったのが溝が少ないがゆえに起きます。ただこれももちろんそうなんですが、じゃあ溝があれば何でもいいのかということになりますけれども、こちら、タイヤサイドの傷、ひびは放っておくと危険ということで、こちらはどちらかというと、まあ、使用年数であったり経年劣化の話になってきます。で、まあ、ちょっと分かりやすくご説明をしますと、こちらちょっと中古タイヤ持ってきました。これはですね、製造年が結構古いタイヤですね。まあ、溝で言うと、まあ、だいぶ溝減ってるんですけど、まあ、はい、まあ、一応その車検の基準的には全然水は残ってる状態なんですね。ここにスリップサイン、この横にこうボコボコってなってるこの一連の流れがスリップサインと言われますが、まあ、スリップサインもまだ出ていない状態になります。でパッと見、これ実はお客様もですね、まだ溝があるから大丈夫だという、はい、お気持ちでいらっしゃったんですが、この横の部分ですね、実はこうやって潰すとこんだけひび割れが入ってるんですね。見えますかね、この見えにくいですね。こうするとこう割れてくるんですね。表面がこうパッと見はですね、ちょっとシワが寄ってるだけなんですけど、こうやって潰すと結構ひびが入ってるんですね。見えてますね。はい、でひび割れというのは表面的なものですからあまり見えづらいっていうのがありますね。もちろんこれ今あのただタイヤのみをここに持ってきてますから手で潰せますけれども、通常はここに空気が入ってる、まあ、空気圧が圧がかかってるわけですからパンパンになってます。なので結構分かりづらかったりするんですけど、実はこのこっち側の表面もですね、結構ひび割れ、シワがこうサイドに入ってきてるんですね。そうですね、はい、で実はこのタイヤを使用していただいてたお客様は釘を踏んだわけでもなく溝が少ないわけでもなく実はパンクをいたしまして、はい、その原因というのがこの横からの、空気漏れでした。まあ、これのうちのどっか一箇所にですね、ちょっと、ものすごくひびが深いところがあって、そこから空気が漏れてたので、4本とも、まあ、同じ、新車からの装着のタイヤで4本ともついておりましたので交換させていただいたんですけれども、もちろんまあ新品のタイヤ、こちらは当然こういうひびもありませんし、こっちの表面に関しても当然ひびがないですし、こういった違い、これはあの溝だけでは比較できない、いわば、使用年数や経年劣化の話、ね、ということになってきます。はい、なので、こういうタイヤのサイド、傷、ひび、放っておくと危険というこういった話になってくるんですね。まあ、ここに継続使用可能、要注意、要交換ということで、まあ、ひび割れの3段階が書いてありますけれども、あともう一つ多いのが縁石などにぶつけた傷ですね。そうですね、はい、はい、時々うっかり気づかずにこうガコンとこう落としてしまったりとか傷を入れてしまったりとかすることっていうのが、お見かけしますけれども、タイヤの横がプクッと膨らんでたりとかですね、非常にこう危ない状態になっていることがあります。なのでやっぱりそういったいろんなこう状況下において、ただタイヤの溝があるないだけの話ではですね比較できません。これはもうあくまで、そういうひび割れとかも含めて、交換時期っていうのが来ますから、先ほどちょっとスタッドレスのお話をしましたのも、村上主任スタッドレスタイヤって年中履かないですよね。履かないですね、まあ、冬だけ、はい、でほとんどの方スタッドレスタイヤ持ってらっしゃる方って家に保管されてますよね。はい、はい、これ結構要注意なところでして、はい、
冬しか履かない、まあ、大体どうでしょうか、早い方だと11月ぐらいからですか、ね、まあ、地方によると思いますけど、九州だったら11月からまあ3月ぐらいまでですかね、はい、使ってらっしゃると思います、まあ、約4ヶ月から5ヶ月ぐらいなんですけれども、まあ言えば4ヶ月5ヶ月しか使ってないっていう考え方をするとですね、2年使っても1年分満たないわけなんですね、まあ2回分ですよね。その中でただ倉庫保管とか、特に暑いところに保管をしてたりすると、当然ながらゴムなので同じようにひび割れ劣化が進んでいきます。でよく多いのはやっぱりスタッドレスタイヤをずっとそのシーズンだけ使うということで、何回も、その、まあ、空気圧もですね、当然ながら調整しないまま、丸1年過ぎてしまって、その次のシーズンが来るというような状態になって、また空気圧入れてっていうのを繰り返していくと、どうしてもゴムが伸びたり縮んだりを繰り返すものですから、あっという間に劣化が進んでいきます。なのでやっぱりこう家に保管しているタイヤは特に要注意ですね。またサーキットを走られる方で、別セットでタイヤホイールを持っていらっしゃる方いらっしゃると思うんですけれども、そういった場合に関してもやっぱり家で保管をしている保管状況とか、その保管の仕方はですね、それによってやっぱりタイヤの傷み方も変わってきますので、まあ、先ほどもお話しましたように溝はしっかり、まあ、残っててもですね、ひび割れが入っていれば経年劣化を起こしているということは大いにありえます。なので特にこれからの時期、寒い時期は、空気圧の管理であったりとか、まあ、いろんな部分でタイヤのメンテナンスをされる方も多いと思います。また年末年始遠出される方、スタッドレスに変える方、時にはチェーンをつけられる方、いろんな形でこのタイヤに対してアクションを加えていくことが多いと思うんですけれども、やはりその使用状況に対しては、タイヤの状態がいいっていうのが最低限必要な状況に条件になりますから、しっかりタイヤのチェックですね、走行前に確認をしていただいて、実際お客様もですね、走行中にパンクするというちょっと非常に危ない状態に陥りました、まあ、今回事故にならなかったので良かったんですけれども、万が一高速道路に乗っててボンと行ってしまうと、もうそれはですね本当は大変なことになります。自分自身のみならず他の車を巻き込む可能性もあります。ぜひ一度皆様も愛車のタイヤをですね確認していただいて、またサーキット走れる方はもう特になおさらそうですけれども、タイヤの残量をまたタイヤの状況ですね、古くなって硬くなっていくとやっぱりグリップ力も落ちていきますから、そういうところ要チェックでぜひ確認していただきたいなと思います。はい、ということで今日はですね DJ 吉田からタイヤのお話でございました。今日はこの辺りでお別れです。さよなら。